こんにちは。宮本照作、本を積んだ小舟より、ゴーゴリ、街灯を4回に分けて朗読しています。今日は第3回目をお送りします。役所の誰かが赤アーキーに助言する。一番いい方法は、一人の有力な人物に頼み込むことだ、と。赤アーキーは、その人物がなぜ有力な人物なのかもわからないまま、他に明暗もないので、藁にもすがる思いで出かけていく。そういう種類の人間は、他にいろいろな手段を講じて、有力さを強調しようと努めるものである。すなわち、役所へ出勤するときは、下役の者たちに階段のところまで出迎えるように命じたり、誰も彼のところへ直接に出かけていくことのないように、厳重な順序を踏ませたりする。つまり、14等官は12等官に、12等官は9等官、または他の叱るべき者に報告するという具合にして、事件が彼のもとへ届くようにするのである。こんな風にして、我が聖なるロシアでは、すべての者がまたこれを真似るのである。赤アーキーが出向いていった有力な人物は、それほど悪意の人間ではなかったが、有力な人物に出世したばかりだったので、さらに自分に力があることを誇示しようとして、赤アーキーに尊大な態度で接する。ねえ君、一体君は、と彼はつっけんどんな調子で言った。物には順序があるということを知らないのかね。どこへ来たと思っているんですか。ことがどんな具合にして運ばれるものだということが君にはわからないのかね。こういう事件なら、君はまず事務所に請願書を提出するべきなんだ。するとそれは課長から局長へ渡り、それから秘書官に渡され、秘書官が私のところへ持ってくる。ではありますが、閣下。と、アカーキエビッチは自分のうちにわずかに残っていた小さな一握りほどの勇気を集中しようと努めながら、また同時に自分が恐ろしく汗まみれになったことを感じながら言った。私がその閣下、あえて閣下をお煩わせしようといたしましたのは、その秘書官というのが、その当てにならない人物でして、この言葉は有力な人物を怒らせ、該当のことなんか全く棚上げされて、赤アーキーは激しく叱責される結果となる。今日はここまでにいたします。宮本照作、本を積んだ小舟より、ゴーゴリ、街灯の第3回目をお送りしました。ありがとうございました。